どうも、ポチです。レオです。ジャッジアイズ死神の遺言続きをやっていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、やっぱりね、この格好も捨てがたい気持ち悪いんだよ。だから自然体な感じがね、もうこのサオリさんの話をするときにポチが気持ち悪いんだよ。お前は分かってるんだもんな。あ、ふざけてる。あ、ふざけてる。なにこいつ。なにこいつ。あ、うぜえ。ええ取っちゃった。なに取っちゃったの。なに、初めて知った、こんなの。お前なんか取ろうとは思ったことないから。いや、もう、なんだそのディスったの。すげえ動くじゃん。軽快な動きからの、ピース。これ今流行りのさ、あのさ、カメラ見ないやつ、あの、若い子に流行ってるじゃん。それは今流行ってるの？今なの？あれ、ちょっと前じゃないの？今みんな見るの？見るようになったの？わかる、どうなんだろう。ちょっと見て、こっち。OK。OK。我々もう流行りとかからすでにだいぶ遅れてるからね、きっとね。こんな軽い感じで始めましたが、はい。カムロ署へ向かいます。そうだね。ストーリー的には超重い感じ。重いというかシリアスなとこだからね。綾部さんの接見に行きますね。うん、じゃあお前が。あれ？今回タクシー止めといてくれてないの？止めてくれてない。お前らみたいなのは歩いてけ、ちゃんとっていう。え、だって前回星野くん止めといてくれたじゃん。できねえんだよ、こいつ。そういう時は。なんだよ。すぐそこじゃん。ここじゃんよ。ピースとかしてる場合じゃねえから。本当だよ。またもうぶつかってやったわ。あ、お金大丈夫かな。だ、また続けてやってるからさ、お金。そうだね。それでは出発いたします。足りるかな。最悪採算度外視っつってたから、お源田先生が何とかしてくれるよ。現役のデカが殺しで逮捕か。本当だよ。ショッキングな光景だな。そんなに嬉しそうに言うなよ。こちらは源田法律事務所の星野先生。ホープだよ、ホープ。若いけど頼りになる、うん、おい、あんたが弁護してくれるんじゃないのか。いや、俺はもうずっと法廷に立ってないから。その代わり証拠集めに回る。大丈夫、羽村の時もそれでうまくいったよ。星野です、よろしくお願いします。いいのか。死んだりはあんたの先輩だろ。もし俺が犯人だったら。まあでも綾部さんは無実なんですよね。え、あれそうですよね。変な間。多分な。多分なんですか。綾部なんか追い詰められたかもしれってんじゃねえか。綾部を弁護する前にいくつか確かめなきゃなんないことがあるな。まあまだね、ちゃんと聞いてないからね。そうだね。それはまだ言えないよね、うん、無実だってね。そりゃそうだ。新谷はあんたの銃で撃たれたんだって。検事たちがそう言ってた。言ってた。ああ、弾の線条痕が一致してるらしい。うん。線条痕って、おい、何でしたっけ。やべえじゃん。は？すみません。拳銃ってのは弾の軌道を安定させるために内側に螺旋状の溝がついてる。で、撃つと溝で弾に傷が残る、うん、それが線条痕だ。まだ星野くんは、その溝は人間の指紋みたいに銃ごとに特徴が出る。つまり拳銃ごとに全部違う。知らない人もいるから。で、今回新谷の死体から出た弾の線条痕が俺の銃のものだったわけだ。じゃあ新谷先生を撃ったのは本当に綾部さんの銃だった。ああ、凶器は間違いなく俺の銃だよ。どこに銃を落としたんだよ。それが意味するのはつまり誰かが俺をはめたってことだ。真犯人は新谷を殺すためにわざわざデカである綾部の刑事かな、まあ、いい綾部の銃を手に入れた。どうやって。新谷が殺された日のことを覚えてるか、うん、俺らテンダーで飲んでたろ。カイトもいた。ああ、覚えてる。黒岩と初めて会った時。黒岩じゃん。あの後俺はもうしばらく一人でいて、それから店を出た。ところがそっから先の記憶がねえんだ。なんで。はあ、何かで
頭を殴られた。後ろからいきなりガツンだ。闇討ちされたってことか。場所はどこで？店の近くだったろうが、はっきりしねえ。何しろ全部急だったんだよ。それでも刑事か。本当だよ。しょうがねえだろ。おまけに気を失ってる間に場所を移されてたな。ああ、そっか。それで余計記憶が。場所を？ベンチに寝かされてた。カムロ町の児童公園のベンチにな。で、起きた時周りにはもう誰もいなかった。テンダーからだと結構あるな。車で運ばれたはずだ。どのくらい気を失ってた？1時間くらいだ。それを覚えてるんだが、新谷はちょうどその間に殺されてた。俺の銃で撃たれてた。銃は戻ってたの？じゃあ犯人に銃を奪われたってことか。いや、銃は俺の懐にちゃんとあった。はあ。要するによ、俺を襲った奴は俺の銃で新谷を撃った後、全く元通りに戻してくれたわけだ。でも弾足りないとか。たった1時間の間に。気づかんかね。そうだね。じゃあ弾だけ減ってた。弾数も元のままだ。使った痕跡も綺麗に消されてた。すげえ。でも補充された弾から手がかりを探せば。量産されてる弾だからどれも同じだ。無理だな。つまり綾部は自分の銃を犯人に使用されたが、そのことを証明できない。そうね。ところであんた、自分が闇討ちされたことを上には報告してたのか？してない。だって手帳も拳銃も何も盗まれたものはないし、面倒だったし。怪我もそんなしてるわけじゃないし。それに普段の素行が突っ込まれるしな。悪徳刑事の悲しさか。真っ当なデカならちゃんと報告してる。そうなの？まあ認める。そりゃそうだろう。でも犯人の狙いはそこかもな。うん。あんたなら騒ぎ立てないとこして、濡れ衣を着せる相手に選んだとか。全て計算済み。まあ、かくして現場から出た弾にはあんたの銃の洗浄痕が入ってた。それは事実ってことか。そいつを聞かされたのもついさっきだ。銃の洗浄痕が出た時点で、俺は第一容疑者だろ。うん。なのに周りの同僚は誰もそれを知らせてくれなかった。ここんとこ捜査の時、黒井はいつも俺をそばに置いてたろ。うん、あれは俺を監視するためだ。ま、今思えばだけどな。アリバイ聞かれた時は何て答えた？公園で寝てました。それじゃあ誰も信じてくれませんよね。俺は新谷をやってねえ。俺ははめられたんだよ。急に怒った。なあ八神、あんたから見て俺は助かりそうか？ふん。ああ大丈夫。でも公園ならホームレスが見てそうな感じするけどね。うん。いや、俺もバカなこと聞いたよ。あんただって他に答えようがないもんな。お、戻ってきた。いいか、星野くん。綾部はまんまと真犯人にはめられた。俺はその前提で動く。うん。うん。じゃあ全面的に綾部さんを信じるんですね。綾部は刑事の風上にも置けないが、そこまで悪じゃないし頭も切れる。自分の銃で殺しなんてやらないよ。真犯人は別にいる。それはやっぱりモグラですか？ああ、当然第一容疑者だ。うん、だからまずはモグラに近い人間を当たる。モグラに近いって、あ、羽村の頭？久しぶり。ああ。ほう。でもあの人の居場所もわかんないですよね。うん、そうだな。でもそこはまず、松上のおやさんを聞いてみる。何かわかるかもしれん。そうですか。じゃあ僕は一度事務所に、源田先生にもろもろ報告してきます。うん、うん、もうちょっと近くに落としてもらえばだったね。ね、ここどこ？ん？誰からだ？お？八神さん。あ、出た。今それどころじゃないですよ。なんでお前がそっちになった？
このままだと怪我にいっぱいです。八神さん助けてくれますか。くそ、どうする。夏羽に会う方法を探す。え、事務所にいるんじゃないの。そうだね、いそうなもんだけど。そんな簡単に会えないんですか。もう会えないの。え、松金さんはどうしちゃったの。ねえ、おやすさん会えるっしょ。 ここで出てたってことでしょ、多分。そうだね。でもさ、そもそもさ、うん、銃の弾が戻ってたんだったらさ、はいはい、それこそ証拠にならんかね。本当だよね。ああ、いる。買ったっていうさ、記録みたいのはさ、ないわけじゃん、きっと、綾部は。きっとさ、警察とかそういうのがきっと、なんかお前、中になんかいるんでしょ、きっと。お前、いい感じに補充したんでしょ、みたいな。なんかこう、汚職警官だしな、みたいなこと言われるのかね。そう。どこだろうな。どこかな。どうした？どこに行けばいいかな。ここかな。とりあえずシャルル。だけどあそこにいるんだよな。そうだね。会いたくないやつがいるんだよな。どこにいるの？すぐ出てきた。すごくない？ヤガミさんの影なんじゃないの？だから今真後ろから出てきたでしょ？すっと出てきたね。なんで？よかったね。ちょっと置かれ手に入って。やった。なんでこのタイミングでさ、うん、景品同盟さ来るかな。そうだね。動きづらいったらありゃしない。完全にスルーしてくる。そういうのが狙いなのかな。まあでもそうじゃない。あ、これは、うん、なかなかに面倒くせえやつがいっぱい出てくる。てか 100% だからそしたらいっぱいあれか。いっぱい出てくる状況なんだよ今。あれ、ライアン来てる？いる？ライアン？ライアン、さっきまでその辺にいたけどね。ライアンいる？ちょっと助けてよ。今回は本当にいる。いるいるね、いるね。ライアンいいね、こいつが。アクロバティックの動きしてよっしゃ。あ、いいね。あれ？あそこにいるね。ライアン、助け立ちでござるよ。雑なんだよ。助け立ちでござる。あ、でも倒したね、無事。うん、いい加減にしろよ。楽しかったでござるよ。すげえな、ずっと楽しいっつってくるんだあいつ、うん、楽しいみたい。あいつがモグラじゃない。もうちょっともうちょっといいよ。もうちょっといい。逃げるよ、もうもういいよ。待たないよ。そうね。持つ先か。持つ先だね。これ見つけられてるよ。いないいない。いないいないいない。このままじゃシャルルで戦いが始まっちゃう。ああ、ダメだ、それは。それはダメだよ。そうでしょ、まずいでしょ。まだ待って。みんなの憩いの場だから。よし。行くぞ。おー、行け。アリセンも持ってるよ。なんだよ、もうここじゃないのかな。こっちがね、シーズン違うんだよ。あ、そうなの。シーズン2なんだよ。シーズン2だ。なんかイルカとかいないのかな。シャチとかカレイ持ってるよ。なんなんだよ、持ってんだよ。これは、あ、違うか。俺のガチャ動画よりひどくじゃねえか。いる？あれ、東の兄貴に様子か。なら控えする。あ、もう全然受け入れてるじゃん。よし。ねえ。え？なんだよ。また面倒ごとか。立ってた。羽村の頭がどこか知りたいんだけど。どっかに消えたっきりだ。じゃあおやさんはどこだ。組の事務所に。そんなとこにはいねえよ。お。決まってんだろ。お？海藤さん。親父も頭と似たような立場だぜ。あ、居場所が知りりゃ協力会にまとめされるかもしれない。あ、そっか、親父だもんな。今安全なとこにいてもらってるはずです、うん、ただ俺もそれがどこかな。教えちゃったらね。それでもお前なら連絡くれば取れんだろう、
俺らと会えるか聞いてみてくんねえか。わかりました。返事がもらえ次第連絡します。お前の携帯にかけりゃいいか。ああ助かるよ。海藤さんスッと現れたな、ね、びっくりしちゃった。私もう全然東がっつり仲間じゃないか。星野くんから聞いたぜ。モグラにはめられたらしいって。結局何につけてもモグラが鍵なわけか。ああだからまずはそのモグラとつながってる羽村の頭だ。そこから攻める。地道にね、うん、親父が頭の居場所を知ってりゃいいがな、うん、まあ東からの連絡を待とう。出発するか。ほう。あれ出発するかって言った。一緒に行くってこと。そうだね。やった久しぶり。あの少年の事件以来だね。ああそうだね。変身、変身またするかな。なんだっけ、なんとかポリス、ミニスカポリス。違うよ、悪徳のあれにさらわれちゃったなんか警察官なんだよね。そうだね、なんだっけね、もうやばいね、ほんと俺らの記憶力。マジついこの前じゃなかった。ついこの前なんだけどな。ねえ、カイトさんなんだっけ、何ポリスだっけ、やったでしょ。ねえ。変身つってあの変な。シャキンシャキンシャキンって。なんだっけあれ。なんとかポリスって。って言ってたで。忘れちゃった。やべえな。後で思い出すよ。うん。いや、こんな時に会わないんだな。そうだね、景品同盟暇つぶしなのにな。こういう時こそ。これは火災派だった。痛えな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 。あのさ、強くなってない、みんな。強くなってるよ、心なしか。強くなってるよね。あ、フラ落とし今の。わかんない、なんか偶然できた。時間食っちゃったよ。なあ。なんだそれ。行くぞ。いや連絡待つって。ちょっと連絡来るまで遊んでます。うん、はーい。電話かかってきました。お、来た。はい。今事務所でちょっと。うん、音楽聴いてたらかかってきちゃった。おお、なるほどね。出ますね。はーい。まあ、ちっか。ちっか。松金組の東。知ってる。わかる。顔出てるし。おやさんどうだった、会えそうか。カムロ菊の屋って料亭がある。町からちょっと外れた隠れ家だよ。ほう。そこにタクシーで行け。親父はもう行ってる。ほう。カムロ菊の屋だな。あんまり親父を待たせんなよ。はい。はーい。料亭で会うとか。タクシーで行く料亭ってもうほぼフラグだぞ。ちょっと動揺してる。ほぼ100戦うぞ。そんなバカな。いや絶対でしょ。ちゃんとついてこいよ。ちゃんとついてこいよ。わかった。ついてく。いや止まって。止まんなよ。ぶつかっちゃったじゃないか。絶対そうでしょ。このシリーズでタクシーで行った先で大体なんかあるもんね。大体戦闘するもん。そうだよね、料亭とか超怖いもんね。うん。え、東を信じているよ。信じるのは自由だけど、多分なんか出てくるんだって。ヒットマン的なやつが。それか東にはめられてるか。親父大丈夫だよね。それが今ちょっと本当心配。ちょっと待って、急ごう、うん、急ごう。親父を待たせるなよとか、なんかフラグみたいなこと言ってたし。そう、最悪親父もうちょっとやだよ、親父さんはやだよ、やだよ。ちょっとお金足りないけど、
そうなんだよ。確実に減ってってるじゃん。わあ、いいところ。あ、いるよ。よかった。よかった。いるよ。あれそうでしょ？親父。よかった。お見えになりました。死んでたらどうしようかと思った。ああ、ちゃんといた。どうぞ、お座りください。しばらくだな、タボ。うん、怪盗は組やめて以来か。へい。へい言うてる。親さん、東から聞いただろうけど。すごい姿勢がいい怪盗さん。俺らが聞きたいのは、その前に乾杯くらいしようじゃねえか。な？確かに。この案どうぞ。乾杯。いい店だなここ。お前らと久々の酒だからな。なあ、タボ、やっぱり羽村からは手引いてもらえねえか。なんだって？羽村あっての松金組だ。あいつでうちの組は回ってる。それはこの間聞いたよ。羽村の居所は？俺は知らねえ。あいつはそんなもんいちいち報告してこねえんでな。じゃあなんで俺らをここに、うん、こんな話ならわざわざ会う必要なかった。そうだ。どういうこと？ああ。おあおーい。あほらもうそうよな、庭広いもんな。広かったもんな。親父、いつの間にこんな。東はそうか、そうよね。タボ、もう羽村には手出すな。俺が今追ってんのはモグラだよ。羽村じゃない。頭にはその話を聞きたいだけで。同じことだ。お前も分かってんだろ。羽村とモグラは太くつながっている。だがもう忘れろ。断ると言ったら。あいつらに触んのはやばい。俺を信じろ。何がどうやばいんだ、うん、理由を聞かなきゃ引くに引けないだろう。バックに俺にも得体の知れない連中がいる。おお、うん、だがそれ以上話せることはねえ。もうちょっと知ってんだろう。どうしても引かねえってんならしばらく動けねえ体になってもらう。それで死なずには済む。おやっさん、お前らのことはガキの頃から面倒見てきた。今までそれを恩着せがましく言ったことはねえ。そうだな。だからこれが最初で最後だ。お前らはしばらく町を出てろ。少しでも俺に恩を感じてるならこの頼みだけは聞け。モグラの件は創薬センターとも絡んでる。3年前の大久保事件とつながってきてんだ。いくらおやさんに恩知らずと言われようが譲れない。バカ野郎。親父の命令は俺にとって絶対でした。でも俺は今八神探偵事務所の人間です。ああそうだな。おやっさん、東、へい、羽
くくれ。東、てめえはマスガネの人間だな。もちろんです。証明しろ。マジかー。うわあ。バカ野郎、なんて顔してんだ。もうやるしかねえんだ。やるしかねえって時は殺す気でかかってこい。それが男だ。今そんな説教するかね。行くぞ。今一瞬東いい顔してたな。おい、びっくりした。やめて。おい、どういうこと。やめて。もういつボタン押さなきゃいけないかとドキドキしながら見てる。そうだね。なかった。いやー、しょうがないと思うけども、抜く前の東がいい顔になってたんだよな。いやでもあれだよ、なんかあれだね、過去に類を見ない愛に溢れる喧嘩だね。ほんと泣きそうになっちゃうよ。そうね、こんなの。すげえあれだもんな。おやすさんも辛いんだもんな、きっとな。辛いだろうよ。東も辛いし、戦ってるこっちも辛いし、もうなんなんだよこの喧嘩。斎藤さんと戦いたくないだろうに。東は戦いたくないよ。でも斎藤さんもかっこよかったよ。いや本当かっこいいね。なんだあのかっこいいの。ここにいるやつらは今みんなかっこいい。松金組をちょっとあれだな、見直したわ。隠すわ、うん、そうだね、危ないからね。意外と東の一撃重いぞ。そう、やっぱりね、やっぱりね、さすがだよ。うん、で多分この後紫になるぞあいつ。そうなんだよ、まだあいつ攻撃になってないんだよ。うん、誰か一人残ってんだよお前。何なんだよ、いらないんだよ。もうなんだこれ、あれ、私あの遠くにいたのに。さっきも戦ってたの違うじゃん。うわっ、なったー、なったー、痛い。うわ、え、致命傷幅すごくない。本当だよ、景品同盟のあれじゃねえよ。もう火じゃないね、やっぱ本物だよ東や。そりゃそうだよ、本物になって東だぜ。この前まで結構しょうもなかったのに。本当だよ、男になったな。ダメ、おいよ。お、え、最後なんかすげーかっこよく決めたぞ。十字型になってやられたな。おやすさん、やっちゃいました。大したもんだなお前ら。これだけの極道相手に。本当だよね、でも、うん、それに比べて腐っちまったよ俺は。なあ、そうじゃねえかターボ。初めてお前と会った頃とはもう違うよな。おやっさん、いい加減しつけんだよ。おかしい。
20年前。まだ終わってねえぞ。昔の八神さん。やってるな、カイト。カイトさん。親父。シャツが違う。そいつが例の八神とかいう。羽村じゃなかった。もう顔を合わすたびにこれですわ。若干羽村っぽい。若いの。おめえ、カイトに殴られんのがよっぽど好きらしいな。何回やられてもしつこく結果を打ってくる。どっか行かれちまってんのか。白いスーツ着てるか。どこも行かれてねえよ、クソヤクザ。クソヤクザと来たか。少年の腐ったガキだな。腐ってんのはお前だろ。生きがってんじゃねえぞ小僧。実は俺にもお前さんみてえな時期があってよ。やけになってムカつくもん見境なく殴りまくったもんさ。そしたらよ、いつの間にかこのゴミためみてえな町にしか居場所がなくなってた。おめえもそんなとこじゃねえのか。うるせえ。分かったような口聞いてんじゃねえ。分かるんだよ俺には。若え頃から取り返しのつかねえ失敗を繰り返してきたからな。だからよ、おめえも同じだと一目で分かる。違うか。俺は気づいた時にはもうヤクザになるしかなかった。だが今のおめえの年なら腐るにはまだ早え。超いい人じゃん。さっきゴミためみてえな町って言ったがよ、本当は違う。この町はどん底を知った上でそこから這い上がろうとする人間があがく場所だ。もしお前にその気があるなら今度そこんとこじっくり教えてやる。だからよ、もう二度とうちの怪盗に喧嘩うんじゃねえぞ。かっけえな。怪盗さんの顔見たかったな。八神もだけど、うん、今日は絶望的に酒がまずいな。お前らがモグラって呼んでるのは羽村が抱えてる殺し屋だ。殺し屋？お？ああ、羽村は殺しが必要な時は決まって同じ人間を使ってるみてえだ。きっとそいつだろう。誰なんだそいつは。さあな。ただどっから見つけてきたのか相当のもんだ。同じ手口で何人もやってんのにろくな証拠も残してねえ。おやっさんがモグラの顔を見たことは。ねえよ。モグラの顔を知ってんのは羽村だけだ。タボ、お前どうしても手引かねえ気か。ええ。だがもし羽村やモグラを追ったとこで奴らも道具に使われてるだけだ。その奥に顔も見えねえ影みてえな連中がいる、うん、そんなもんに手出したらもう引き返せねえ。お前らそれが分かってんのか。後悔するならやるだけやった後にするよ。年寄りの忠告ってのはいつもそうやって無視されんだ。親父、申し訳ありません。そう思ってねえだろ。親父さん、一つだけ言わせてもらえますか。なんだ。
俺が知ってる松金組は殺しを平気で容認するような組じゃなかった。羽村あっての松金組っていうのはやっぱり俺は何とも言わせんじゃねえ。時代が変わって今の松金組は羽村の仕切りだ。任せた以上一切口出しはしねえ。俺が組長として決めたことだ。おやさん、今までお世話になりました。寂しい絵だな。戻ってきた。戻ってきた。思ったよりあれだね、乱戦ではなかったね。結局羽村の居場所は分からなかったな。また一から仕切り直しだ。いや、親父の話の中にヒントはあったぜ。おそうか、羽村あっての松金組ってやつだ。暗号？姿消したっつっても羽村が実質トップなら、やつがいなきゃ組のしのぎが回らねえこともある。ほうってことはどこかで組のもんとやり取りしてるはずだ。そりゃそうだ。もしその声を拾えりゃ、多分羽村の居所も追える。つまり俺の言いたいことわかるか？うん。盗聴しようってことか。例えば組の事務所。おうよ。確かに松金組の事務所を盗聴すりゃ羽村の居場所もわかるかもしんないけど、やばい、ポチ。とりあえず松金組の誰かボコボコにする。締め上げれば。締め上げれば言うんじゃねえかと思って。ああ、思い出せるだろうっていう。もうちょっと、あの、うん。柔らかい方だった。そうね。海藤さんより過激だよ、それは。たまに海藤さんめっちゃ頭いいなって思うけど。ああ、びっくりしちゃったよ。バカだなとも思うけどね。うん。カイトさんよりはるかに荒っぽいぞ、それは。そうだな。危ない。分かってるよな、って言われた時に。うん、ボコボコにすればいいんだろうって思っちゃった。ポチがまだ、ジャッジアイズ寄りになってないかもしれない。あ、そっか。まだちょっと、あれなのかな。どっちかというと、竜寄りだね。竜寄りなんだな。うん。まぁ、ちょっと、まだ時間がちょっと必要。もう結構。でもあんなところに盗聴器仕掛ける。仕掛けよう、盗聴器。あれだけ暴れちまったんだ。捕まったらマジで殺されるぞ。そうだな。ああ、だからうまくやるには窃盗団ばりの腕がいる。おお。ああ、なるほど。ああ。杉浦にやらせるのか。杉浦には俺から連絡しとく。その代わりお前は盗聴器の手配だ。え？え？せいぜいいいの探せよ。同じ反応しちゃった。手に入れたら事務所で合流だ。関東さん、本当たまにめちゃくちゃ頭いいね。確かに失敗はできない。性能のいい盗聴器を手に入れないとな。機械のことならいつもつくもに相談してみるか。いつもじゃない、つくもに相談してみるかな。間違えた。いつもつくもに相談してみるかってなんだよ。大丈夫っすか。何もうそういう手順踏むの面倒くせえから殴りに行きゃいいじゃんって思ってるでしょ。あれまた危険度が上がってる。 44% になってる。そうだね。まあいいや。はい、今回ちょっと長くなりましたが、ここまでですね。はい。はい。最後までご視聴いただきありがとうございます。よろしかったら、高評価、チャンネル登録していただけるとすごく嬉しいです。では、次の動画でお会いしましょう。またねー。バイバーイ。